2016年4月13日、台湾聯合新聞網によると、日本のマクドナルドの CM に登場するお辞儀が、韓国式だと指摘され、物議を醸している。参考消息網が伝えた。CM は、店員が、客に対して、丁寧な接客を行うという心温まる内容だが、日本のネットユーザーから CM に出てくる女性店員がお辞儀をする際に、腹部のあたりで手を組んでいる様子が、日本の伝統的なマナーとはまるで違うとの指摘が出ている。腹部の前で手を重ねるというお辞儀は、韓国でペコプ挨拶と呼ばれる朝鮮式のマナーであり、両手を下げて太ももにつける形が日本のマナーだという。記事は、日本と韓国は過去の歴史のわだかまりが今日まで続いている。多くの人がマナーは誠意が大切で形は二の次だと考えてはいるが、一部のネットユーザーは国の伝統的なマナーをないがしろにしてはいけないと考えているようだと伝えている。